皆さんこんにちは。それではですね、17年度向け入門エッセンシャル講座の商標の第2回目、動画をやっていきましょう。で、商標とは何でしたっけ？自分の商品と他社の商品とを区別するマークでした。じゃあそれを担保するためにはどんな機能が必要だったのかなって言ったら、一番中核的な機能が自他商品と識別機能です。で、これがないと他の機能、出所表示、あるいは品質保証機能、あるいは宣伝広告機能って担保しません。だからまずこれを見るんだよね。で、これが31項各項でした。で、31項1号が普通名称で、31項2号が慣用商標、あと31項3号が技術的な商標でしたね。あと4号、5号、6号ってどんなものだったのかなと、これしっかりとやってください。あとこの3条関係については、商品関係を問うのはどんなものか、あるいは普通と言ったらどんなことを意味するのかと、これよくやらなかったらいけません。で、これを通過すると当該商標についてはこういう機能が発生するんだね。で、これを害さないかどうか見る過程が、出所表示については4条1項10号から15号でした。あと品質保証機能について満たしているかどうか見る過程が4条1項16号あるいは17号だよね。あと、こういう観点を満たしているかどうかについて見るのが4条1項1、2、3、4、5、6、7、9号でした。で、これを満たしていれば設定登録をするんだよっていう構成をとっていました。まあ、これが一応登録要件でありまして、だいたいそうですね、担当式試験では約これが3分の1ぐらい出てきますかね。で、そういった観点では極めて重要です。パトロンもでもこれ出ますからね。まずここをしっかりとカバーしましょうとなりますね。そして2つ目、商標というのは本来自ら使うために取るんだよね。しかしそうではないという制度がありました。で、これが1つは団体商標、もともとこれだよね、しかし団体商標については通常の商標と登録が変わりません。そうなってしまうとなかなか登録にならないという弊害があったんだね。そこでできたのが地域団体商標でした。一番違うところは、団体商標と違って、まあ、言ってみたら登録要件が緩和されております。したがってこれを取ることによって登録はしやすい一方で、しかし効力が弱いんだよね。じゃあどっちを取るべきかっていうところが本当は争点です。で、今後こういう問題が多分出るんではないでしょうか。答えはどうなりますかと聞いてきたのが、まあ、従来の問題だね。しかしどっちを取るべきですかっていうのが一番やっぱ資質を問うっていう試験には妥当なんでしょうね。まあ、今後はそう聞いてくるかもしれません。で、さらに、登録になると商標権って独占排他権があるんだけど、それ前まで、まあ、言ってみたら受ける権の段階においては何もないわけだね。じゃあ申していいんですかというと困ってしまいます。特に商標は簡単に、まあ、模倣問いされやすい一方で、やられてしまった以上は元に戻りません。となると登録になる前でも一定の権利を認めるべきだと言って入ったのが金銭的請求権と言われてくるやつでありました。ただ商標登録になった後と違って独占排他権がありませんから、ちょっと弱いんだね。まあ、実際には登録になった後で商標権侵害と言って模擬して差し止めとか損害賠償を請求するとなりますよね。まあ、論文の中でこれを聞いてくるんだけど、ただしやっぱ科目特性だね。商標権の差し止め損害賠償と特許権問われてくるようなところの差し止め損害賠償とはちょっとやっぱ書き方を変えていただきたいと思っております。そうしないと商標でこれを問う意味って全くないんですね。その観点をしっかりと含めて答案で書いていただかないといけませんとなるところです。